はい、オーノワンです。今日はですね、キャンプライフソロキャンプ特集購入いたしました。こちらについております付録の焚き火フライパンでですね、遊んでいきたいと思います。まずね、開封からやっていきたいと思います。こんな感じでですね、ビニールに入っております。こんな感じでございます。火入れが終わりましたので、ちょっと冷ましてから、オリーブオイルを塗っていきたいと思います。燃やしている間にですね、柄が燃えてしまいました。塗りたくっていきます。だいぶいい色になってきましたね。はい、今ですね、オリーブオイルの方を塗り込みまして、これからね、軽く野菜を炒めていきたいと思います。軽く野菜を炒めてみました。これで一通りシーズニングの作業が完了です。はい、そうしましたらですね、ここからは目玉焼きを焼いていこうと思います。いやー、暑いですね、今日は。